株式会社クリエーションの岡本と申します。今日はですね、大体この説明に30分から40分ぐらいですね、お時間をちょっと頂戴すると思います。皆様、お忙しい中でですね、今回多くの方にご参加いただきまして、誠にありがとうございます。私の方からですね、今回のこのブースト ST のその省エネのですね、補助金に関して、どういったその内容で、申請にあたり、どういったことが必要なのかっていうところをですね、皆様にちょっとお話をさせていただこうと思います。ちょっと画面共有をさせていただきます。今回のこのブースト SD 導入における、補助金のその活用ガイドということで、次のページに行きますけれども、私のちょっと簡単なご紹介ということで、先ほど三尾副社長からも、ご紹介ありました通り、私どもの会社もですね、神戸にございまして、そちらの方でですね、約30年以上ですね、経営支援に、携わっております。私に関しては、その代表になったのは、本当に2024年からということで、事業承継させていただいてですね、こういった形で、補助金の支援もしてるんですけれども、経営の改善であったりとか、あとは、評価制度の構築などですね。最近ですと、こういう脱炭素などもですね、最近注目があり、今回のそのブースト ST に関しても、省エネの、今までのですね、設備よりも革新的に、省エネ力が上がっておりますので、そういったところのご支援なんかも、最近はさせていただいております。私の紹介はですね、簡単にちょっと終わりまして、今回のちょっと内容に入らせていただきます。まず、この、本セミナーの内容としましては、この、省エネルギー投資促進支援事業のですね、この内容ですね、どういったその目的のその補助金であるのか、で、あとは、補助金をその活用できる、対象の事業者さんですね、どういった要件があるのかっていうところをですね、まずお話しさせていただきます。で、それからですね、じゃあ、実際に申請をするにあたってですね、申請に向けての、どういった準備が必要なのか、あるいは、スケジュールがどうなっているのかなどをですね、次にお話しさせていただきます。で、最後にですね、申請する上での、注意点ですね。これは今回のこの省エネルギーのその補助金に限らず、その補助金を申請するときの一般的なルールというのがありますので、そちらの方をですね、皆さんにもちょっとご理解いただければなと思います。以上の3点をもってですね、進めさせていただきますので、どうぞよろしくお願いいたします。では、まず一つ目のですね、この省エネルギー投資促進支援事業のその内容についてお話をさせていただきます。まず、この、投資促進支援事業の目的というところなんですけれども、この補助金に関しては、工場、事業所でですね、使う、今回のような電気であったりとか、あと、その他の燃料ですね、そういったことを減らすっていうための、補助金。そういったところに貢献するために、支援が入るという趣旨になっております。ここの赤文字に書いてるんですけれども、省エネルギーの少ない新しい機械や設備ですね。これに入れ替えることですね。下のところはそのエネルギーの使用を見える化してというところもあるんですけれども、今回の分に限っては、この上の部分ですね、省エネルギーの少ない新しい機械や設備への入れ替えですね。これを実際にやっていただく事業者さんに、その費用の一部を支援する。そういうものですね。で、もっと大きなその目的に関しては、これは皆さんご存知の通りだと思うんですけれども、日本もですね、その2050年にはですね、温室効果ガスを、実質ゼロにするという、カーボンニュートラルですね。これを大きな目標に掲げておりまして、で、事業者さんのその事業活動によって出る炭素排出量というのも、やはり国内のですね、炭素排出量の中でもかなり大きなウェイトを占めています。で、その中で、新しく省エネルギーになるようなですね、機械設備装置等を導入するような、そういったですね、事業者さんを、しっかり支援することによって、国としてこの大きな目標を達成しようというですね、そういったその目的があります。ですので、他のその補助金と違うところは、
あくまで設備を更新するというところが、この目的になっていまして、例えばそのものづくり補助金であったりとか、その他の、補助金に関しては、新しいですね、事業、を、するためにですね、そういったところに対しての支援といった形になるんですけれども、この省エネルギーの促進支援事業に関しては、少し目的が異なっておりますので、そのあたりのところもですね、こういう目的に沿って、運用されてるんだっていうところを見ていただければと思います。で、続いてですね、補助対象設備についてですね、この主に、ユーティリティ設備というものと、生産設備が15種類、登録されてるんですけれども、あらかじめ、指定されている設備がいくつかありまして、この主には15種類に分けられてるんですけども、こういったものの中から選んでですね、設備を更新するという内容になっております。ご覧になっていただくとお分かりのかもしれませんけども、今回のようなそのボーリングピンセッターマシンに関しては、この15種類に当たらないんですけれども、この下に書かせていただきましたけれども、その他その SII、SII というのがこの補助金の事務局をやってるんですけれども、そこが認めた、その他の高性能の設備というのが、この15種類とは別に登録されておりまして、その中にこのブースト ST が今回登録されているということになってきます。設備のその登録のところから、選んで、それで申請をするというものなんですけれども、ではその、補助対象者、どういった補助対象者が、要件として上がっているのか、あとは、対象の経費だったり、補助率がどういったものなのかっていうところなんですけれども、まずは、要件としましては、当然その省エネを目的とした補助金になってきますので、どれだけその省エネができるのかというところが一つの要件になってきます。で、これが、ここの3つに書いてるですね、要件がありまして、ここに原油換算ベースでとなってるんですけれども、この辺は実際にその申請するときに、原油換算ベースで自動計算できるようになっておりますので、電力の計算ができれば、この原油換算ベースが出てくるようになってます。今回のケースでいくと、要件でいくと、この原油換算ベースで、以下のいずれかを満たす事業ですね。この3つ、省エネ率が10%以上、船量が、原油換算で1キロリットル以上ですね。あとは、経費あたりの省エネ率が、1キロリットルパー、1000万円以上ですね。このあたりはちょっとイメージがつきにくいところではあるんですけれども、今回の分ですと、この更新範囲内、いわゆる設備の範囲内において、省エネ率というところになってきますので、今回のブース S に関しては、特にこの省エネ率というところで、非常に高い省エネが期待されるので、このあたりの要件を満たす、事業になっているというふうに、判断しております。で、あと、補助対象経費に関しては、基本的にはこの設備の費用に対してですね、補助が下りる形になっています。で、条件がですね、また異なるとですね、この工事費が入るっていうこともあるんですけれども、先ほどその要件でこの更新範囲内、いわゆるその設備を入れ替えた、その設備の範囲内の電力量の省エネ率っていうところに関しては、この設備費のみなんですけれども、例えばそれが施設全体でこれだけ7%、具体的に言うと7%なんですけれども、7%以上省エネができるという計算が成り立てば、この工事時も入るような条件ですね。もう一つ条件がいいものにも、することが、そちらに申請することも可能です。施設全体という形なので、そのボーリングのそのピンセッターマシンを更新することで、施設全体のエネルギー量を、どれだけ減らせるのかっていうところは、なかなか他のボーリング以外にもですね、空調であったりとか、その他の有給施設なんかもあると思いますんで、難しいところもあるかもしれませんが、計算することでこのあたりは出てくるんじゃないかなと思います。今のところはこの設備費が、補助対象経費になるんだなということで覚えていただくといいのかなというふうに思います。で、あと、補助率と、補助金の限度額、限度額はかなり高いですね。1億円となっておりまして、他のその補助金ですと、1000万とか2000万とか、そういったあたりが補助上限になっておりますので、それと比べるとですね、かなり補助の限度額が高くなっています。
で、補助率はまあ3分の1。いわゆる例えば、設備投資がまあ3000万かかるとなってくると、まあその設備費が3000万とするとですね、まあその3分の1なので、まあ1000万がまあ補助として受けられるというものになっています。まあ、これも先ほどとその、施設全体でのその、省エネ率がある状況を満たせば、まあ、2分の1ということも実現は可能なんですけれども、まあ、今回のその設備の入れ替えの更新というところで考えれば、まあ、この設備費と、あと、まあ、補助率は3分の1という形で認識いただい一旦は認識いただいていただければなというふうに思います。まあ、以上がですね、まあ、その、今回のこの、補助金の目的というところと、まあ、簡単にその要件のところですね、お話しさせていただきました。まあ、じゃあ実際にその要件を満たすような事業で、じゃあ実際申請しようとすると、まあ、どういった、ことが必要なのかというのがですね、まあ、次ですね、この申請に向けての準備、スケジュールというところでお話をさせていただきます。まずはその、まあ、応募申請、いわゆるその応募するまでの流れっていうところなんですけれども、まあ、後でちょっと詳しく中身はお話しするんですが、まあ、ざっとちょっとお話しさせていただくと、まあ、まずはその要件が合うかどうかっていうところですね。そこについては事前に調べておかないといけないので、まあ、この現状分析っていうところと、まあ、省エネ量の率ですね。これがどれぐらいものなのかっていうところを、まあ、まずは計算します。で、これがその要件に合うとなってくると、じゃあ次は申請という形なんですけれども、まあ、その申請の準備、申請のためには、まあ、申請に必要なですね、電子的な入力も必要ですし、あとはまあ会社情報も、合わせた必要な書類というのがいくつかございますので、そういったものを準備してですね、で、それでまあ申請をすると。で、この申請に関しては、まあ、後でちょっと、申請の日程をお伝えするんですけれども、いつでもその申請できるわけではなくて、年間だいたい約3回ぐらいですね、申請の期限がありまして、そのタイミングで、申請応募するという形になっております。で、それからですね、実際のその申請の内容ですね、事務局の方からちょっと一部修正してくれっていう風なですね、要望もあったり、ございますので、まあ、そういったところに対応しながら、まあ、それで申請完了する。で、実際にはこの申請の時点が、事務局が言われている期限までに出すような形になります。これを、まあ、期限までに踏んでいただいて、で、その後、期限が終わってから修正のちょっと要望が来るんですけど、まあ、そのあたりは、都度迅速に対応するといった形になります。まあ、これが応募申請までの流れになっておりまして、じゃあ今度はその、実際にその補助金がまあもらえる、いわゆる採択、交付決定が出た後はどうなるかっていうところもちょっとお話ししておきます。まあ、採択、まあ、交付決定、ちょっと分けてるんですけども、あの、他のその補助金でいくと、まあ、事業が採択された後、実際に設備投資しようとしている、そのものの金額の妥当性を見てくる。まあ、これがその交付申請、いわゆる交付決定、その設備投資しようとしている金額も妥当ですよ、事業を始めてくださいというのが、いわゆるこの交付決定通知というものなんですが、他の補助金ですと採択された後に、交付申請、交付決定を受けることがあるんですけど、まあ、今回ちょっとあえて分けて書いてるんですけども、今回その申請の時点で、見積書の提出を求められていますので、まあ、採択と同時にほぼ交付決定が出るっていうふうに、思っていただければというふう、思っていただければと思います。まあ、一部ですね、私の過去の経験で、採択されてからちょっとここ修正してほしいなっていうのがあって、交付決定がややずれる、同時に出るのがややずれるというケースもありましたが、まあ、ほぼ同時に出ることが多いです。で、この交付決定の後からですね、機械のその発注、導入、支払いをしていくと。まあ、この交付決定通知前に機械の購入してしまうとですね、対象外になってしまうので、ここはちょっと、まあ、一つ注意していただきたいんですけども、ただ、見積もりを取ったりですね、実際にその発注前の準備段階については、特にこの交付決定前にしていただいても、それはまあ問題ないので、まあ、それまでの準備はしておいて、交付決定が出てから、まあ、すぐ注文に、移るような形にしていただくのが、スムーズに機械を導入できるんではないかなというふうに考えます。で、この支払いまで完了させた後にですね、
その後に終わりましたという形で、事務局にその完了報告というのを、する必要があります。で、その完了報告が適正にされているということを事務局が判断すれば、じゃあ、補助金の額がここで確定するので、こういう一つ手間なんですけれども、確定したっていう通知が来るので、請求を出すと。で、それで、補助金が、降りてくるという流れになりますので、応募からですね、交付決定、それから、交付決定後のその補助金の請求まで、少しこういった手順がありますので、やっぱり税金を使って補助を受ける形になりますので、こういったその、厳格なその申請と、資料の提出っていうのが求められます。で、先ほどお伝えした今年度今どうなっているのかっていうところなんですけれども、実はもうすでに二次募集まで終わっている状態です。で、三次の募集がですね、これからスタートする予定になっておりまして、具体的にちょっと日程はまだ出てないんですけれども、8月中旬、おそらくそのお盆明けの、8月の中旬と書いてますけども、結構下旬ぐらいになるんではないかなと。そうなってきたら、公募の期間は10月の上旬ぐらいにまたぐかもしれないんですけども、今のところその事務局が出している予定としては、中旬ぐらいから始まって、下旬ぐらいに終わるという形になってます。大体その、応募期間が1ヶ月程度になっておりますので、募集が始まって、じゃあ今からスタートしましょうというよりかは、その前段階からある程度その申請の準備をしておいて、応募が始まったらすぐにこうできるところから申請をしていただくというのが、スムーズな、申請につながるかなと思います。これ1ヶ月ですので、応募が始まって気づいてから、それから準備するとなると、結構日程的にかなりタイトには、経験上なりますんで、事前に早めに準備しておくと、準備漏れが少なくてですね、期限までに慌てずにですね、ゆっくりその確実に申請ができるんではないかと思います。で、交付決定に関しては、その2ヶ月後、2ヶ月弱ぐらいですね、11月上旬ぐらいに予定しておりますので、実際にだから応募から交付決定、いわゆる採択通知が出るのに少しタイムロスがあります。で、先ほど申し上げましたけども、交付決定以降でないと注文ができませんので、今回の機械や設備をその導入するにあたって、ある程度こういうスケジュールで組まれているので、それに沿って、その設備投資、このスケジュール間で設備投資してもいいかなということでしたら、この、補助金を活用された方がいいかなと。実際にそのやっぱりこのスケジュール感に合わせないといけないので、すぐにでもその機械を導入したいってなると、この交付決定を前にしてしまうとですね、対象外になりますので、そのあたりのその、それぞれの事業者さんの、スケジューリングがどうかというところに合わせていただければなと思います。で、あと、このその、補助事業自体はですね、今年度で終了するものではなくて、来年度以降もですね、だいたい年間3回ぐらいは引き続き募集される見込みになっておりますので、今回ですね、どうしてもちょっと間に合わないっていう場合でも、来年度もですね、同じようにですね、予算取られて機会があるかと思いますんで、今のとこういう形でですね、だいたい春先と、梅雨あたりと、夏ぐらいの、3回ぐらいにですね、募集があるんだなという、年間3回ぐらいはチャンスがあるんだなというふうに思っていただければというふうに。で、申請の手順に関してなんですけれども、この申請書類は、郵送で対応するようになっておりまして、近年はですね、こういう、助成金や補助金の申請というのは、その、電子申請が多い形になってるんですけども、今回のその事業に関しては、この郵送のみの対応となっています。この郵送の郵送物が向こうに着到着した日が期限内にしないといけないので、だから、送った日付ではなくて、向こうに届いた日付が期限なので、そこをちょっと注意いただければなというふうに。流れ的にはこの、4段階という形で、ありまして、郵送なんですけれども、実はその補助事業ポータルというですね、サイトにそのアカウントの登録をする必要がありまして、そちらに登録して必要なその情報を入力すると。会社情報であったりとか、どういった設備を導入するのか、あるいは、電力の省エネの度合いがどれぐらいなのかというのを入力すると。で、入力して、
プリントアウトしたのを郵送するという形になっておりますので、デジタルの要素もあるんですけども、送るのは、ちょっとアナログといった形です。で、あとは、このポータルに入力する以外の書類ですね。そういったものも必要になってきますので、そういったものをですね、この書類をこのファイリングして、郵送するような、そういう流れになってきます。で、後で確認が入る可能性がありますので、商本は当然郵送するんですけども、そのスペアといいますかね、それもですね、手元に用意しておいて、その後のその修正に対応できるようにする必要があります。こういう流れで申請していきます。で、ちょっと一つずつ、補助事業ポータルというものなんですけども、これはSIA のホームページ、一応ちょっと URL 載せてるんですけれども、ここからその登録するような形になっております。で、昨日ちょっと確認したんですけども、応募してないときはですね、やっぱ閉鎖されている状態なので、今の時点では、そのポータル A の登録っていうのはできない状態になってます。おそらく8月中旬の第3回がスタートしたときに、また別のページが作られますので、そちらにその、アカウント登録の場所が、出るようになります。で、あとは、アカウント情報自体は、会社情報、簡易な情報を入力すれば簡単に登録できるようになっておりますので、これ自体は難しくはありません。ただ入力自体はですね、これちょっと右のページにですね、少し情報、これ見えにくいんですけど入れましたけれども、結構たくさん情報を入れないといけませんので、このあたりは、申請にその日時間を設ければですね、半日や、長くても1日ぐらいで終わるかとは思うんですけれども、あらかじめちょっと情報を入力しておいて、途中セーブもできる感じなので、途中セーブしながら、入力していただくのがいいんじゃないかなというふうに思います。で、あと、申請に必要な書類としまして、見積書ですね。これに関しては、その事業者さんが、準備するといいますか、これは産地さんを中心として、準備するものになりますけど、当然ですね、ちょっと相密も含む、相密が基本的にいる形にはなってるんですが、こういう形で、見積書というのを取得する、必要があります。で、それとあと、導入までのその計画もですね、この申請の中で、作成する必要があるんですけれども、この補助事業に関しては、単年度で終わるのか、複数年かかる計画なのかというところを、事前にその申請の時に、それを事務局の方に、応募時に、言っておく必要、申請時にですね、そういうふうに登録する必要があります。で、じゃあその単年度っていつ終わるのかと言いますと、この1、1月31日。ですので、今回第3次に応募したときには、2026年の1月31日に、それまでに事業が終わってるかが、これが単年度の扱いなんですけども、おそらくブース ST に関しては、導入するのにですね、4、5ヶ月ぐらいかかりますので、11月に採択、交付決定が出た後、そこからですね、どんなに急いでも、1月31日に間に合わないというふうに、判断されますんで、応募時はちょっと細かい話なんですけど、複数年でその計画する必要が出てくるかなと。これは複数年を選んで、複数年のスケジュールっていうのを出せばいいんですけどね。細かい話、申し上げるとですね、1月30日またいでも、その設置や支払いですね。年度またいでくれっていうね、3月またいでくれっていう話もありまして、1月31日またいだら支払いは4月まで遅らせないといけないという形になりますんで、その辺もですね、この補助金のちょっと制約に合わせてスケジュールしないといけませんので、この辺のところはちょっと細かい話で、もうちょっと詳しくですね、実際申請するときにお話しするようにはなるんですけれども、こういったちょっとルール、一部やっぱりスケジュールを、補助事業の補助金のスケジュールにちょっと合わせて動かしていかないというところは、覚えていただければなと思います。で、その他ですね、必要なその書類なんですけれども、
役員名簿であったりとか、会社情報です。決算書、中小企業であることの宣誓書。この辺も A41 枚という形ですし、あとは多少時間かかるというと、この登記簿のあたりですね。そのあたりは少し時間かかりますが、その他の書類に関しては、それほどこう集めるのに、そこまでのその時間はかからないんではないかなと。会社情報なんかもその会社のパンフレットだったり、そういうこのものがなければ、それも様式用意されているので、そこに従業員数であったりとか、資本金であったりとか、入力して、送っていただければいいので、この辺も必要な、その他の必要な書類に関しては、そこまでこう多くはないかなっていった感じです。で、一番ちょっと重要になってくるのが、この、省エネルギー量ですね。その省エネ効果は測定して申請する必要があります。当然、今回のその補助事業の目的として、既存事業からその新規の事業、新規のですね、設備に更新されるので、じゃあどれぐらいのその省エネ量が期待されるのかということを、あらかじめ算出しておいて、申請時に、それを提出する必要があります。ですので、この必要となる資料、データとあるんですけれども、施設全体のその電力量ですね。で、それから既存設備の消費電力量であったり、稼働の状態ですね。それから新規設備のその消費電力量、こういったあたりのデータが必要になってきます。で、このあたりのその電力量のその計算というのはどういった形でするのかというと、原則はこの、事業者さんそれぞれが、独自にその、設定して、計算する必要があります。で、事務局としても、じゃあその計算した、電力量っていうのが妥当かどうかっていうところを見てきますので、じゃあその計算はどうやってしたんですかっていう過程のその説明というのも、その時点で提出が必要になります。で、このあたりは様式があるというよりかは、それぞれですね、事業者さんが計算した計算の根拠というのを、書類をこう出すような形にはなりますね。いわゆるその電力量がこうあって、消費電力量出ましたと。じゃあ、その計算の元になっているのはどれかっていうのを、その書類をもらったときに、事務局の方が、計算して出せるような、状態のものですね。プロセスを、しっかり示すという形ですね。で、これについては、特に、難しいのが、やっぱり既存設備のその電力量どうなのかっていうところですね。で、そのあたりは、そのスペックがわかる使用書であったりとか、あるいはそういうのがなければ、実測する必要がちょっと出てくるんではないかなというふうに考えております。で、今回の設備のですね、その省エネ量っていう形で、申請するんですけれども、実はその施設全体の電力量というのも、提出してくださいとなっておりまして、で、これはなぜ必要かというと、その施設全体の電力量と、あとはその機械同士のその消費電力量が妥当なのかですね。その辺を一応確認はしたいと。年間電力量に対して、例えばその計算式で出した消費電力量がものすごく割合が高いと。空調も使ってるのに、ボーリングのピンセッターマシンだけでこれだけ電力がかかってるのかっていうようなところなんかは、妥当性がちょっと、そうすると、本当にこれ妥当な数値なんですかというか、向こうはそういうふうに見てきますので、年間のその電力量のところっていうのも、参考までにですね、明細としてこれは提出する必要があります。で、施設全体の電力量に関しては、エネルギーが、電力のみであればですね、電気料金のその明細書を見ればですね、消費電力すべて書いておりますので、そこから計算することは可能です。繰り返しになりますけど、既存設備のところに関しては、あの例えば計算式で出すんでしたら、既存設備がどれだけの、どの状態の時に、稼働している時と、休んでいる時にどれぐらいの消費量なのかっていうところが一つと、あとは、ボーリングの上の施設さんのその稼働している状態が1日どれぐらいあって、休んでいる時はどれぐらいの時間なのかですね。これは大体申請するときにですね、1ゲームあたりのその稼働状態と、少し休んでる状態っていうのは、大体これぐらいっていうのは、申請時に出しましたので、
1日何ゲームぐらいレーンで投げられているのかっていうところが分かれば、ある程度計算ができます。ただまあ、このじゃあその状態の時どれぐらい消費電力出てるのかっていうところはですね、そこがまあかなりボーリング上のそのピンセッターっていうのはかなり古いものが多いので、使用書というところが、まあどこまで手に入るのかっていうところなんかが、一つ、まあこの申請するときのちょっとネックになってくるのかなというふうに思います。まあ、入手できない場合は、まあ、実測するなどですね、まあ、そういった方法なども、ちょっと検討する必要があります。で、あと、まあ、新規設備のその消費電力量に関しては、これがその新しいそのブースト ST は、まあ、どの状態の時にどれぐらいの消費量があるのかというのは、ブランズウィック社からですね、その資料はいただいておりますので、あとはその施設さんの、まあ、平均の、1日あたりの平均のゲーム数ですね。まあ、そこからある程度導けるかなというふうな形ですね。まあ、この稼働時間は当然ですけども、今、例えば1日あたり、その平均で、だいたい30ゲームぐらい1連あたりに上げられているとなれば、まあ、当然その新しい設備に導入した時も、30ゲーム投げますっていう条件にしないと、まあ、省エネ量のそのビフォーアフターが比較できないので、まあ、同条件で比較するような形になりますので、まあ、新規の設備に関しては、計算上で出せるんではないかなと。まあ、稼働状態さえ分かればです。で、まあ、そこからその省エネルギー量の計算するんですけども、まあ、原油換算に関しては、その先ほどのそのポータルサイトですね、補助事業ポータルで、まあ、自動的に算出されますんで、まあ、これは電力量、キロワットアワーが分かれば、計算はできます。で、省エネ量の計算に関しては、そのまあ、今までどれだけ消費電力使ってるか、まあ、年間ですね。まあ、年間は営業日数とかそういうのを掛け算すれば出てくると思いますので、まあ、それと、あと新規設備の省エネルギー量、まあ、期待値ですよね。まあ、これを引き算すれば、この差額が、まあ、省エネの効果ですね。で、これが、まあ、要件と合うかどうかですね。まあ、率なのか、量なのか、この経費あたりの省エネ量なのかですね。これのいずれかですね。全部3つとも満たさなくても、まあ、1つが、適用できればですね、この要件として合いますので、まあ、この要件よりかは、その要件を出すためのその計算のところなんかが、まあ、ちょっと複雑になる可能性は考えられます。まあ、以上がですね、実際にその申請するときですね、に必要な、まあ、書類であったりとか、あとは、まあ、ポータルサイトへの登録の、まあ、情報入力、まあ、それから、まあ、電力使用量の計算ですね。まあ、そのあたりが、必要になってきます。では、あと、まあ、最後にですね、この申請する上での注意点というところを、お話しさせていただこうというふうに思います。まあ、このあたりは、まあ、他の補助金にとっても、まあ、統一のルールの面が多いので、まあ、実際に、まあ、これからですね、事業を拡大するであったりとか、あとは、まあ、省エネ以外にもですね、他のまあ、補助金を活用した事業展開をお考えでしたら、覚えていただくといいのかなというふうに思います。まず、一つですね、じゃあ、申請したいってなった場合に、まあ、誰がこれ申請するのかというとですね、これは、その設備を導入する事業者様自身が、アカウントに登録して入力して書類を集めて申請を出すというのが原則になっています。もちろんその外部からのサポートを受けることは可能なんですけれども、まあ、基本的には、まあ、自分のその会社のことなので、まあ、自分の会社で、この申請をするというのが原則になってきます。で、次にですね、じゃあ、申請すれば必ずもらえるのかというところなんですけれども、補助金に関しては、要件があっていても、もらえないっていうことがあります。いわゆるその採択されるか採択されないかというところなんですけれども、今回まあ、ここ審査がありますので、必ずもらえるわけではないと。で、一次公募の、採択がですね、6月に出ておりまして、まあ、そちらをちょっと調べたところですね、まあ、今回考えているこの、ギリシャ数字の3の設備単位型ですね。いわゆるその設備だけの省エネ率を見た、
申請なんですけども、これに関しては採択率がまあ70、7割超えてる感じですね。約7割ですね。大体今までこう50%ぐらいかなっていうふうには言われてたんですけども、この一次公募のその採択率は、まあ、今までよりも結構高い、率になっております。ですので、まあ、必ずそのもらえるわけではないんですけれども、採択率に関しては、まあ、少し、まあ、近年はちょっと高めに出てるかなというところです。で、あと、まあ、次にですね、じゃあその、採択されて補助金もらってから、それから機械って買えるんですかっていうところ、まあ、これもよくちょっと聞かれるんですけれども、スケジュールのところでもちょっとお話しさせていただきましたけれども、補助金は、まあ、原則その後払いになっておりますんで、一旦ですね、その費用を、全額負担して、で、あと完了報告をした後に補助金が降りてくる。いわゆるその後払いになっておりますので、まあ、このあたりその補助金をもらってから、その設備投資できるっていうわけではありませんので、まあ、そこもちょっとご注意ください。で、あと、まあ、これもちょっと繰り返しのところなんですけども、じゃあ、いつ機械、設備購入できますかというところなんですが、これはその採択交付決定通知が出た後にですね、購入が可能になってます。で、それはまあ何で、その、向こうを見るかと言いますと、いわゆるその発注書、事業者さんから、この設備、ボーイングピースセントマシン、ブース SD 買いますっていうふうな意思表示ですね。意思表示はその書類上の、発注書の日付で見てきますんで、まあ変な話ではありますけれども、その発注書の日付自体が交付決定通知の後になっているっていうところが、事務局としてはそこが交付決定通知出た後に注文ができているなというふうに判断しますので、まあ、それぞれの事業者さんがもう実際にどういう注文があるのかとか、メールを確認したりとか、何か確認したりっていうところまでは、まあ、しないんですけれども、まあ、原則その交付決定出た後なので、まあ、まあ、この辺のところはですね、まあ、なんとも言えないところではあるんですけども、まあ、素直にですね、交付決定出てから注文された方が、まあ、無難かなというところですね。まあ、その前に購入するのが対象外ですし、まあ、悪質なものに関してはですね、会社名公表される可能性も出てきますんで、まあ、そのあたりは原則を守っていただいた方がいいです。で、あと、まあ、最後にですね、その設備の更新ではなくて、新規で施設を、作りたいので、じゃあその施設にこのブースト SD 導入したいんだけども、まあ、それも対象になってくるのかっていう話なんですが、この省エネ補助金は、まあ、その目的から言うと、もうその既存設備から新規設備に更新して、省エネができる、いわゆるその炭素排出量を、削減するのに貢献できるような事業になってきますので、だからまあ、ビフォーアフターが必要と。既存の設備から新しい設備に更新するために、まあ、活用するものになってますので、全くその新しい、その既存設備が更新ではない、全く新しく買うっていうふうになると、これ対象外になってきます。まあ、それは別のその、こう、補助金のところで、活用の方向性はあるかなと思いますんで、あくまでまあ、今回のその、この、省エネの投資促進事業に関しては、既存設備からの入れ替えっていうところが原則と言いますかね。まあ、それ以外は、対象外になっていきますので、まあ、そのあたりもご注意いただければと思います。はい。大体ちょっと40分弱ぐらいですね、ちょっと、お話しさせていただき、話しさせていただきましたけれども、ご清聴ありがとうございました。まあ、個別の相談につきましてはですね、まあ、三日さんであったりとか、まあ、私の方でもですね、そういった話は、乗ることは可能ですので、まあ、この機会にですね、まあ、ランニングコストを考えたですね、省エネのその設備の投資っていうことを、まあ、ご検討されてはいかがかなと思います。はい、以上でございます。はい、ありがとうございました。